おはようございます。四宮キリスト教研究所のアグロツトムです。今朝もご一緒に聖書を学んでまいりましょう。今朝の聖書の箇所は、旧約聖書詩編第120編です。詩編120編から134編までの15の詩編集は、都のぼりの歌という表題を掲げています。表題についての最も適当で、広く受け入れられている説は、都のぼりというのは、毎年エルサレムで行われる三大祝祭への巡礼の旅を指しているという説です。三大祝祭とは、申命記にある16章16節、あなたのうちの男子は皆、年に三度、種なしパンの祭り、七週の祭り、カリオの祭りの時に、あなたの神、主が選ばれる場所で見舞いに出なければならないのことです。それらは皆、申命記16章3節、あなたがエジプトの地から出てきた日を一生の間覚えているためであると言われているものです。私たちにとっては、神の御子イエス・キリストによる贖いの出来事と、聖霊による現実を一生の間覚えていることを指します。さて、異教の異国で苦難の中に生きるユダヤ人にとって、また地方に住む民の巡礼は、神が減臨される場所、エルサレムが目的地であり、ゴールでありました。主の諸部族は、契約に定められた通りに主に感謝を捧げるためにそこに登っていきました。彼らは二つの基本的な関心を抱いていました。それは主の守りと主からの祝福でした。彼らの巡礼は過去と未来の救いと支えがただ主によるものであることを告白するものでありました。エルサレムはイスラエルを守っておられる方の象徴であり、住まいでありました。エルサレムは主が祝福を布告され、約束される場所でした。巡礼者たちは、過去における見守りを主に感謝し、現在と未来における主の助けを祈り求め、またそのことに依拠しているのです。彼らは、シャレムは平和を意味し、エルサレムは平和の町を意味すると言われているように、エルサレムが体現する平和、シャロームを求めて、信仰者を苦しめる世界からやってきます。シオンにおいて彼らは希望への招きを聞き、神の家族が一つに集められていることの喜びを味わいます。その場所を彼らは祝福し、またそこで彼らは祝福されるのです。このような視点から巡礼歌集を一つ一つ傾聴してまいりましょう。詩編120編、都のぼりの歌。 A、 過去における主の見守り。巡礼者を祈りへと駆り立てた苦しみ。一節、苦しみのうちに私が主を呼び求めると、主は私に答えてくださった。
B、現在における主の救いへの祈り、敵対勢力の武器と報い。2節、主よ、私の魂を偽りの唇、欺きの下から救い出してください。欺きの下よ、お前に何が与えられ、お前に何が加えられるだろうか。勇士の鋭い矢、そしてエニシダの炭火だ。 C、 平和、シャロームにかける巡礼者の愛か。五節、ああ、嘆かわしいこの身を、メシェクに起立し、ケダルの天幕に身を寄せるとは。この身は平和を憎む者と共にあって久しい。私が平和をと語りかければ、彼らは戦いを求めるのだ。本詩120編は、都のぼりの歌、巡礼歌集の最初のものです。一読しただけでは、本詩は歌集の序としてはあまりにもふさわしくないもののように見受けられます。一風変わった難しい小詩編です。しかし、その宣言である120編7節、私が平和を、は、後に続く歌集で繰り返されている基本テーマを掲げているものです。この関連こそ、巡礼詩集の役割と意味を解き明かす手がかりなのです。本詩120編は非常に短い詩でありますが、極めて多種多様な素材を含んでいます。120編1節、苦しみのうちに私が主を呼び求めると、主は私に答えてくださったは、感謝の歌に典型的な祈りが答えられたことの報告です。5節の、ああ、嘆かわしいこの身をは、苦しみを表現する際の伝統的な言い回しです。この多様性を結び合わせる形で繰り返し出てくるモチーフが、2節、偽りの唇、欺きの下です。で、このモチーフは2節と3節に登場し、隣人の序述である6節、平和を憎む者、7節、戦いを求めるにも暗示されています。言葉をもって平和に背き、平和に逆らう者たちとしての敵の存在が、背景描写が、平和、シャロームを求めて生きる巡礼者を際立たせます。巡礼者たちの歌とされる本詩の文脈を提供しています。本詩は巡礼者たちが後にした世界で、彼らが味わってきた苦しみの表現であり、告白なのです。それは今や目前にしているシオンにおいて望み、求める平和、シャロームと対照されています。巡礼の背景をなす苦しみが、本詩の3つの部分に現れています。最初の部分で一節、苦しみのうちに私が主を呼び求めると、と、巡礼者を祈りへと駆り立てた苦しみを思い起こしています。そのような苦しみはただ主に頼ることによってのみ耐えることができ、乗り越えることができるものです。祈りへの移行は実に巡礼の第一歩なのです。シオンへの旅が空
間においてなされるものであれば、主への言葉は祈りの空間の中で主に向かい行くのです。偽り、欺きの言葉は詩編においてしばしば敵対勢力の武器として引き合いに出されています。偽りの言葉は聖を破壊し、欺きはそれを蝕みます。魂は不安にさらされ傷つけられるのです。そして苦しみに起因する痛みの深さは3節、欺きの下よ、お前に何が与えられ、お前に何が加えられるだろうかと、あのような敵意には一体どのような報いが相当するだろうかという問いに発展しています。7節の私が平和シャロームを求めているときに、彼らは戦いを求めるのです。そのように戦いを好んでやまない者たちには4節、勇士の鋭い矢、そして縁下の炭火、すなわち町を攻撃して滅ぼしてしまう矢と火による痛みを経験するしか道はないのではないかというのです。今日のロシアとウクライナの争いに重ね合わせられるような光景です。独立した平和国家を希求するウクライナの国民と、領土略奪を求めてやまない独裁者との戦いです。戦争を欲する者にはそれにふさわしい報いと懲罰をと祈ります。そこには平和シャロームを憎み、戦争を略奪を求めてやまない獣のような国家、そしてその独裁者のもとに起立する者としての苦しみがあります。ある意味でロシア国民もまた犠牲者であるでしょう。本誌における7節戦い、5節のメシェクに起立しケダルの天幕に身を寄せるとはメタファー隠喩です。それらは戦争好きな人々と結びつけられ、遠い異邦の地名が隠喩的に用いられています。それらは社会的な争い、迫害に苦しむ住民であることを言い表しているものです。7節の私が平和をと語りかければという施設で、巡礼者は自分が一体何者であるのかを告白しています。そしてなぜ自分が平和シャロームを願うとの宣言を携える巡礼者なのかを述べます。120編7節の平和、ヘブル語でシャロームは本誌の中心的な問題です。詩編の語彙の中でのシャロームとは、生活が神と他者との関係の枠組みの中に結びつけられた時の聖の望みに満ちた健全な状態のことです。それは恵みをもたらす調和のことです。巡礼者の苦しみはシャロームのない生活を余儀なくされたことに由来しています。その欠落の痛みは3節、欺きの下よ、お前に何が与えられ、お前に何が加えられるだろうか、勇士の鋭い矢、そして縁下の炭火だという、意地悪な隣人たちに対して争いの落とし前がつけられることを求める、あまりにも人間的な祈りの全容に現れています。しかし巡礼者たちは
シャロームに欠けていることのゆえに巡礼者なのです。巡礼者はシャロームを求める者としてエルサレムに来るのです。そのような意味で本詩の持つ巡礼歌集15編の序としての役割は、この欠乏と渇きと後続の詩編においてシャロームが取る様々な形との間の結びつきにおいて明らかにされていきます。後続の巡礼詩集におけるシャロームの場所、その構成要素、その元いとしての祝福に注目していきましょう。また巡礼歌集に重ね合わせ、私たちも天のエルサレムへの新約の巡礼者として、神のシャロームを追い求めてまいりましょう。新約聖書ピリピ4章6節、何も思い煩わないで、あらゆる場合に感謝を持って捧げる祈りと願いによって、あなた方の願い事を神に知っていただきなさい。そうすれば、すべての理解を超えた神の平安があなた方の心と思いをキリストイエスにあって守ってくれます。では、お祈りいたしましょう。